どうもほのげです。解説役のマリサだぜ。今回は動物の森に登場する仕立て屋、エイブルシスターズの進化の歴史について、解説していこうと思うぜ。エイブルシスターズの彼女らは、シリーズを通して人気が高いキャラクターたちだが、姉妹や家族の話など、数多くの設定とストーリーが存在するのよね。今回はシリーズごとに、彼女たちの設定や過去の話も含めて解説していこうと思うぜ。ぜひ最後までゆっくりしていってね。まずはゲームキューブ版のエイブルシスターズからだぜ。彼女たちの初出は、ゲームキューブ版、動物の森プラス、で、仕立て屋の従業員として初登場しているぜ。妹のキヌヨさんはハキハキと元気に接客し、姉のアサミさんは奥で黙々と作業しているわ。彼女らが営む仕立て屋は、ゲームキューブ版においては手作りファッションのお店で、前デザインを作ったり、作ったデザインを飾ったりするところだったんだぜ。そうなのよね。初期のエイブルシスターズでは、今のように服や装飾品を買うことはできなかったわ。前デザインを作ったり保存したりするための施設だったなぁ、懐かしい。実は奥でミシン作業をしている人見知りなアサミさんは、何度も通って話しかけると、次第に打ち解けて仲良くなることができるんだぜ。そこでいろいろな話が聞けるのよね。この当時、まだ服を購入するには、タヌキチの店に行く必要があるんだが、実はタヌキチの店に服を卸しているのが、このエイブルシスターズの姉妹なんだぜ。そういう設定があったのね。仲良くなるとアサミさんから、タヌキチの店に卸す品は単価が安いから、あんまり儲からない、と愚痴を聞くことができるぜ。他作品ではタヌキチの店に服を卸すことはないから、貴重なセリフだわね。また仲良くなってくるとアサミさんの後ろに飾ってある写真についても話してくれて、キヌヨさんとアサミさんが10歳も年齢が離れていることや、キヌヨさんの小さい頃に両親が亡くなり、その後はアサミさんが親代わりとなったことなど、結構突っ込んだ話をしてくれるんだぜ。この裏話は本当に泣ける話なんだよな。キヌちゃんに寂しい思いはさせまいと、夢中でやってきた、と語ってくれるぜ。また、この仕立て屋に飾ってあるタペストリーは、彼女たちの母親の形見らしいんだぜ。何気ないお店の内装やデザインにそんなストーリーがあっただなんて、さすが任天堂、としか言いようがないわね。以上、初登場時のエイブルシスターズだったぜ。お次は DS 版、おいでよ動物の森の、エイブルシスターズについてだぜ。懐かしいわね、昔散々遊んだわ。おい森の仕立て屋は、タヌキチのお店の隣に設置されるようになったぜ。ここでは服を販売するようになったほか、傘、帽子、被り物、アクセサリーなど、服以外の装飾品も扱うようになったんだぜ。帽子やメガネが付けられるようになって、自由度が増えたのは嬉しかったわ。前デザインを描くときも DS のタッチ操作で、簡単に作りやすくなったのには感動したわね。一応ゲームキューブ版の動物の森では、ケーブルを繋いでゲームボーイアドバンスで描けたんだけどな。タッチ操作にはかなわないぜ。また、アサミさんと仲良くなることでいろいろなお話が聞けるのは、前回から変わらずで、アサミさんが初めて仕立てようとした、キヌヨさん用の手袋のサイズがやたら大きくて、耳当てにされてたというエピソードや、アサミさんの鼻の頭に吹き出物ができやすく、後ろに飾ってある写真を撮影する際に、吹き出物を気にしすぎて父親に怒られてしまうエピソードなど、いろいろ追加されているぜ。この、姉妹や両親も含めた家族全体のエピソードは、どれもいい話というか、ほっこりして、聞いていてジーンとくるんだよね。彼女たちの昔をほのめかす写真や、こうしたエピソードたちは、本当に面白い要素だと思うぜ。そして、アサミさんとキヌヨさんはご両親の代も仕立て屋さんで、それを受け継いで仕立て屋をしているという、立派な姉妹なんだぜ。立派だわ、たくさん王冠、買っちゃうわ。また、おい森には、連続ドラマ、という要素が存在しており、そこでも仕立て屋に関して、いろいろなエピソードが聞けるんだぜ。へぇ、そんな要素があったのねー。1月に聞ける話では、アサミさんとタヌキチが幼馴染みであり、タヌキチは以前、都会に出て、ビジネスをしていたという話が聞けるぜ。そんな過去が、タヌキチは都会に出た後も、たびたびアサミさんに手紙を書いてくれていて、ある時、アサミさんの誕生日にタヌキチから、エンジ色のハサミが送られたらしいぜ。あら、タヌキチさん意外と素敵だわね。また、二人で星空を見ながら星座を考えたりもしたらしく、アサミさんは、シャツ座、を、タヌキチは、楽一楽座、を考えたり、
なんともほのぼのしたエピソードが聞けるぜ。タヌキチのセンスは絶妙だわね。若い頃からビジネスマンなのがわかるわ。どうやらアサミさんの話だと、タヌキチは都会で失敗して戻ってきて、夢なんて所詮、お金の力にはかなわないんだなも、と言っていたらしいぜ。今現在はつつましく、幼馴染みと同じ村で、肩を並べて商売をしているとのことだぜ。はい、なかなか面白い話だわね。また、タヌキチの着ている服は、仕立て屋で仕立てていることもわかるんだぜ。絹代さんがお祝いで作ってプレゼントしたらしく、昔と変わらず、今となっても仲良くしていることが、伺えるエピソードもあるんだぜ。タヌキチとアサミさんが仲良しなのはなんだか嬉しいわね。実は追い森にはこの他にもいろいろ連ドライベントとして、様々なエピソードがあり、エイブルシスターズはもちろん、いろんなキャラ同士の関係やエピソードが楽しめる作品なんだぜ。プレイしていた当時は気づかなかったわ。お次は B 版、町栄光よ動物の森の、エイブルシスターズについてだぜ。町森ではタヌキチの店の隣に固定ではなく、ゲームキューブ版と同じく独立して仕立て屋が立っているぜ。内装や売っているものは DS 版時代とそこまで変わっていないが、グラフィックが向上したことにより内装が少しくっきり見やすくなっているぜ。DS 版の順当進化って感じの仕立て屋だわね。町森の仕立て屋では新しく、プロデザイン、という要素が追加され、服の前デザインとして今作では、右袖、左袖、後ろ側、前側、と、4箇所それぞれデザインでき、服のデザインの幅が、ぐぐぐっと広がったんだ。好きな漫画の服とか作ったりしたのが懐かしいんだぜ。センスがある人は羨ましいわね。私なんか、全くうまく活用できてなかったわ。Wii リモコンだとやりにくいから、仕方ないと思うぜ。フォーン、町森でもアサミさんと仲良くなることで、過去のエピソードを聞くことができるが、そのほとんどは、追森やゲームキューブ版と似た内容となっているぜ。ただ、グラフィックが綺麗だから、その時の表情なんかが、よりわかりやすくなっていると思うわ。また、町森では町へ行こうよというタイトルの通り、町へ行くことができ、町の中にはたくさんのお店が存在するんだが、その中の一つである、グレイスが経営する、グレイシーグレイス、では、店員のケイトさんが出迎えてくれるぜ。あら、素敵な方だわね。実は知ってる人も多いと思うが、このケイトは本名を、ことの、と言い、エイブルシスターズの次女なんだぜ。つまり、ことのさんは町森で初登場したんだぜ。これがことのさんの初登場作品だったわけね。これは町森でも存在する、連続ドラマ会話を聞いていくとわかるんだが、次女のことのさんは、長女のあさみさんと昔喧嘩別れをしており、その時に絶縁したらしいんだぜ。え、そんな過去があったのね。そうなんだ。ことのさんに話を聞くと、大喧嘩をしたことをどこか後悔してる様子で、今更のこの子顔を店に変えるなんてできませんけど、辛いことがあると、ふっと、小さかった妹の顔を思い出してしまう、と、語ってくれるぜ。なんだか、切ない話だわね。また、あさみさんも、嫌な別れ方をしてしもうたけど、あの子が街に出たがったのが、ただのわがままじゃないことはよくわかってるんです、と、前置きし、私はお父ちゃんたちが残してくれた、この店を離れるなんてできませんから、今もこれでよかったんやと思ってます、と言っているんだぜ。もどかしくも、良いストーリーだわね。また、末っ子の絹代さんは当時まだ小さかったが、今では姉二人の気持ちや事情を理解しており、だからこそ、何も言い出せずに疎遠なことをどこか残念そうにしているんだぜ。三人とも優しくていい姉妹なのだけれど、うまくいってないのよね。そして、アサミさんの様子を後日琴野さんに伝えると、私、家を出るとき姉さんにひどいこと言ってしまったんです。私も若かったし、不器用やったから、あんな言い方しかできなかったんですよね。でも姉さんちゃんと、わかっててくれたんや、と、ほっとした様子を見せてくれるんだぜ。昔のモヤモヤが少し取れてくれたなら、嬉しい限りだが、この連続ドラマ会話の最後には、絹代さんが、いつかまたみんなで笑い合える日が来るよね、と言うんだが、果たして叶う日が来るのだろうか。3DS で叶うんだぜ。叶うの？お次は 3DS 版、飛び出せ動物の森、のエイブルシスターズを紹介するぜ。飛び森では、お店や博物館等が村の線路を越えた先にずらっと並んでおり、その一角に仕立て屋も並んでいるぜ。あれ？入り口が二つあるわね。そうなんだ。実は飛び森ではなんとアサミ、ことの、絹代が一つ屋根の下で、一緒に働いているんだぜ。これは本当に嬉しかったわ。町森プレイ済みの人は初見で感動するわよね。そうなんだぜ。ただ飛び森でも、名前はケイトを名乗っているんだぜ。ケイトって名前はグレイスからもらった名前で、いわゆるデザイナーネーム的なやつだと思われるぜ。絹代アサミの二人も、ケイトブランドを世界に発信するのが夢だと、言っているんだよな。
前作のもどかしい感じを考えると、本当に良かったなぁと思うんだぜ。こういう前作からのつながりで、しかもハッピーな要素は嬉しいわね。仕立て屋について話を戻すと、飛び盛りでは新しくズボンやスカートが初登場したり、靴下や靴の要素も追加されたりしてファッションの幅がだいぶ広がってきたんだぜ。服も長袖や半袖があったりとファッション系はだいぶ充実してきたわよね。ゲームキューブ時代のファッション要素が服とかさしかなかったことを考えると、だいぶ進化したぜ。また、マイデザインもいろいろ進化しており、パレットが自由な15色を選択できたり、アサミと仲良くなることで使えるミシンで、マイデザインを QR コードにしたり、逆に QR コードからマイデザインを読み込んだりすることができるようになったんだぜ。これはお世話になった人も多いと思うぜ。道や服のデザインを公開してくれている方の QR コードを読み込むことで、デザインのセンスがない私でも、ネットからいろんなデザインを拾えたわ。また、エイブルシスターズの3姉妹全員から仲良くなるとマネキンがもらえたりと、いろいろ要素は追加されているんだぜ。というわけで飛び盛りのエイブルシスターズについてだったぜ。最後はスイッチ版の、集まれ動物の森の、エイブルシスターズについてだぜ。やっぱりグラフィックが綺麗だわね。集まれ動物の森では、今までとは違い、初めから仕立て屋が立っているわけではなく、案内所前に訪問販売に来る、絹よ、から服を買うことで、建設できるようになるんだぜ。集森は無人島から島が発展していく感じが、よくできていて面白いなと思うわ。集森のエイブルシスターズでは、ウィンドウに商品が展示されるようになったぜ。以前まではただ窓があるだけだったものね。内装も今までの感じとは違い、奥行きのある広い店内となっており、入って左にはマネキン、右には試着室と、内装も進化しているんだぜ。今までのエイブルシスターズと比べると、だいぶ内装が変わったわね。ちなみに試着室ではその日に販売されているアイテムを、すべて試着、購入することができるぜ。基本、買い物はこの試着室を使うことになるんだぜ。今までの試着してみたいとかの選択肢を選ぶ手間が全くなくなったわけだわね。その通りだぜ。また任天堂スイッチオンラインに加入していると、この端末から、マイデザインの投稿及び検索ができ、自由にマイデザインをダウンロードできるぜ。飛び盛りのミシンをさらに便利にしたような感じだわね。また今作ももちろんアサミさんに話しかけることで、日に日に仲良くなることができ、より親密になると、アサミさんから、パターンをくれるようになるんだぜ。パターンはリメイクで使用可能な布地なんだぜ。あーこれか、これは便利だわね。いちいちマイデザインを作る必要がないのね。マイデザインが苦手な人にもありがたい要素だと思うぜ。そういえばなんだけど、飛び盛りで一緒に仕立て屋で働いていた。ケイトさんはどうしちゃったの？実はケイトはアサミ、キヌヨと別れ、一流デザイナーを目指して修行をしてるぜ。アツモリではエイブルシスターズを完成させた後、島に月1、2回の頻度で登場するぜ。今作ではデザイナーネームの、ケイト、ではなく、初めからコトノと名乗っているぜ。コトノさんは夢を追って頑張っているし、キヌヨさんとアサミさんが、それを応援してるのもいいわね。また、後ろの写真は5枚に減っているんだがさすがアツモリ、画質がよく鮮明に見れるぜ。小さい頃の三姉妹の様子や、両親の写真のようなものが飾ってあるぜ。この後ろに写真を飾る感じは変わらないってのもいいわね。後ろに置いてあるハサミは黒いから、タヌキチの送ったやつじゃないかな？とかいろいろ考えちゃうぜ。追い森でタヌキチが送ったと判明したのは、エンジ色のハサミだったからね。そんな感じで順当進化したエイブルシスターズだったんだぜ。以上、アツモリの仕立て屋だったぜ。以上、動物の森で登場する、エイブルシスターズの進化の歴史を解説したぜ。過去のエピソードや設定等を知ると、より面白くゲームが遊べそうだわね。このチャンネルではこんな風に、動物の森や他のほのぼのゲームについて、懐かしい、面白いと思えるような、動画を投稿していく予定なので、ぜひ、チャンネル登録して待っていてほしいぜ。みんなの感想や思い出も、コメントで残していただけると嬉しいわ。それではまた別の動画で。じゃあの、